もう亀せんべい食べちゃっていい？いいよ。はい。あら。そうそう。もらむろらむろ。コーヒーポニー。के कोही पनि नहुँदाखेरि हामी बाहिरबाट आउँदाखेरि अनि निस्किने बेला पनि आफू एक्लै हुन्छ भन्दाखेरि दुख्छ।あ、ケティを？マーライ東京。リサよ。すごいね。ない。ない。話してあげる。いや。कस्तो बिजोको योね。バニバリさん。ハーダルコーチナリーでかい。合うんじゃないかしら。यो कस्तो भयोマロー。マロー。マロー。はい。ボス、違う。お座り。お座り。マロー、お座り。はい、お手。それは持ったものやめても難しい。逆にあ、持ってっちゃった。あ、美味しい。あ、美味しいね。あ、じゃあ美味しい。もう亀せんべい食べちゃっていい？いいよ。マロー。はい。お座り、お座り。お座りでしょ。はい。今日こっちかな。それともこっちかな。持ってっちゃった。キャベツ美味しいのそんなに。そしたら出てきて入ったり出てきたりして。あ、もうちょっと飽きたかな。ちょっと飽きたな。そらそうもキャベツばっか食べれんわいってな。マロちゃん。